ありがとうございました。リラと月桂樹をお送りしました。次はビットリオモンティ作曲チャルダッシュをお送りします。この曲はもともとはギターに似た楽器マンドリンのために書かれたものですが、現在までに様々な楽器向けに編曲されてきました。一番多く耳にするのはバイオリンの独奏ですが、調べてみたところ他にもフルートやクラリネット、トランペット、琴、またリコーダーや鍵盤ハーモニカなど多くの楽器が演奏しているようです。本日はそんな中でもおそらく一番大きい楽器マリンバの独奏でお送りいたします。幅広く深みのある音色をお楽しみください。さて、これからお送りいたしますチャルダッシュはハンガリー風民族舞踊曲で、緩やかで哀愁を帯びた旋律から一転して華やかで軽快な部分への急激な変化を目と耳でお楽しみいただける曲です。それではお送りします。ビットリオモンティ作曲チャルダッシュ。マリンバの独奏は伊波健作二刀陸奏です。